取るから名前言わないでね。うん？お父さんのことはいいの？うん、お父さんは名前じゃないからいいって言うんだよ。なんだって？そっと行ったらいいんだよね。うん、そっと言ってね。そっと行ってるよ。怖い。怖いならやめなさい。はいな、いいか。あ、降りれた。おいしい。いいとこ見つけたな。でも坂があるから怖い。強くなった？まだまだ、まだ弱いぞ。めちゃくちゃ大きくなったらするの？うん、まだちょっと、もうちょっとだね。で、お父さんまだ？まだ。うわ、火がめちゃくちゃ強くなった。ほらー！怖いのいた、怖いのいた。どうするのお父さんこれ。お父さんめちゃくちゃ強いね。めちゃくちゃ強い。あ、しまった。ご飯がまだ来てない。あ、そんなにやったら熱いぞ。もう一回機械が燃えるからダメだよ。火って、物をね、火をね、火はね、これ、物をね、溶かしたい。そこカメラの邪魔になる。そうですね。なんだって？風が当たってないよ。もうこれで OK。